皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのトシです。先日私、7月の11日なんですけれど、三島高田地区の県立高校の合同説明会に参加してきました。今回はその中で得た韮山高校についての情報、これについてお話したいと思います。前半では概要について、後半では、裁量枠の部分が少し変わるので、その部分とオープンスクールなどの日程についてお話します。韮山高校といえば三島高田地区のトップ校です。歴史も古いです。令和5年で創立150周年を迎える、県内では最も古い歴史と伝統を持っている学校です。学科は2つあります。普通科と理数科です。普通科は定員が240名、今年の入試の倍率は 0.98 倍でした。で、1年次は普通科クラスが6クラスで授業をやるんですけれど、2年次からは文系探究コースが1クラス、文系これは2クラスで、理系が4クラスの計7クラスに分かれます。理数科の定員40名、倍率は高かったですね。 1.38 倍で、これ入試の時、調査書、学力検査の数学と理科、この点を 1.5 倍で計算すると、こうやって合否が決まるんですね。では裁量枠どう変わるのかのお話です。裁量枠どこが変わったかというと、実はこれまで普通科っていうのは裁量枠では募集していませんでした。これが今度から学校の成績によって定員240名の 20% 程度、これを裁量枠で募集するそうです。理数科は今まで通り9科目の学習成績によって定員40名の 50% までを募集するそうです。それからその他として、オープンスクールと個別相談会、この日程をお知らせします。第2回のオープンスクール、10月28日の土曜日です。個別相談会、これ午前中だけなんですけれど、主に土曜日ですね。結構たくさんあります。9月9日の土曜日、9月15日の土曜日、9月23日の土曜日、10月7日の土曜日、10月14日の土曜日、10月21日の土曜日、そして11月3日文庫の日、金曜日祝日ですね。そして11月11日の土曜日、11月18日の土曜日、最後は11月23日木曜日祝日、この日程で、相談会を行うそうです。申し込みは韮山高校のホームページからお願いしますとのことでした。今回は韮山高校についてのお話をしました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。